いやいや撮って良さそう、撮っていいですか、聞いたけど撮ってる人いたから僕のこの顔を変えて何が面白いかと思うけど、まあでも一連の作業こんな感じのことされるっていう、まあ、追体験をしてもらえればね、はぁーって、唇のここ切ったんだよね自分だって。このストレスは多分ね、本当パタヤしかないと思う、不思議。美意識はやっぱ高いですね、全体的に今。日本よりも下手したら。はぁ、あ、整形もできるし。タイ人、ベースが綺麗なんでね。フィリピンの人もそうだし。インドネシアのバイトも結構天国だったけどね。本当みんな、すごく仲良くしてくれて。よいしょ。ここ紹介してる人の動画があって、日本人がやっててみたいな。そういうね、パタヤ住んでる日本人の人が仲良くなりたいなって思うし。まあ何するのって感じですよ、パタヤ来て。もしくはバンコク来て。ちょっと見えた。こんな状態らしいです。あ、ゼルトがそうだね、多分これ。何分だろう。濡らされてます。そうそう、ふう、こんな感じです。
なんか映画でこういうシーンありましたね、あの007の日本のジェームズ・ボンドがヒゲ剃ってあるって、それを体験できるかな。最後やっぱこういうね、花ですね、シンプルすごく綺麗になる、まあ、この後ね、ほんとなんかパタヤでこれから頑張っていく感じで正式にあのビッグ・ブッダにご挨拶行くんで、今まではね、ちょっと視察でしたけど、本格的にしてんだけど、なかなかしんどいんだよね、ヒゲ。ヒゲが結構素直に、まあ、ももとか、ふくらはぎとかももとか、足はほぼなくなったし、まあ、VIO はほぼほぼないし、うん、まあ、なんか自分のメンテナンスって感じですね、その辺は。自分をより高く売るために。ふくらはぎなんか財閥クラスの逆玉男みたいなんで、そうなんだ。アイモンチの付き人って言ったらさ、ブレイクするからさ、多分なんでもいいんだと思うんだよね。あー、すげーいい匂い。グッスナオ。いやー。あー。おー。あー。イチロー選手が多分ね、バッターボックスに立つ前なんかあるじゃん、ルーチンみたいな、そのルーチンには入りそう、間違いなく。街縦断するのちょっと手間だから考えるけど、まあでもね、山の上の超ハイソなところに拠点が見つかったんで、1日のコスト8000円みたいな。いやー、秘密基地だよね、ほんと。そうそう、そんな感じなんですよ。子供が秘密基地を作るような感じです、ほんとに。ああ、これで700バーツマジかって。ああ、頭も上がってくるんだよね。昨日から俺ずっと動画撮り続けてるから、全然。何時くらいだったっけ、2時ぐらいに寝た。あれで8時前6時ぐらい起き、雨降ってて今日ダラダラしようと思ったらスカッと晴れてくる、うわっと思って、でグラブ呼んだら来なかったから、ってかまあミーティングポイントがちょっと違ったから。あれでもね、近く来てもキャンセルできるんだよね、あれみたいな。だそんな感じで本当自分の感覚を従って生きてるっていうのがでかいですね。まあ、海外なんでね、今までの拠点も全部そうだけどね、宮古島、石垣、沖縄本島もちろん、本島だと僕上側の方が好きなんで、あのヤンバル国立公園ら辺とか。僕自体はね、走り続けられるし、レッドブル今日飲んだしみたいな、翼を授けられたけど、3次元の肉体やっぱね、ダメージくるんで、ね、ちゃんとメンテしないと。そう考えるとやっぱタイでのメンテが一番なんかコスパがいいんですよ、日本でやるよりってなってくると、だんだん福岡行く必要ないじゃんみたいになってきて、日本行かないとどうやってタイだけで頑張るかなみたいな、なるべく人雇わずにみたいな。で、僕はたまたまパワーストーン屋さんですごくいい関係になれたんで、
まあ、その発送とか全部お願いできるし、写真撮影とかも結構お願いできる感じなんで、それを僕が紹介して、で欲しいって人がいたら僕が買って代理で一旦立て替えて、まあまあ先に振り込んでもらいますけど、買うんだったらそのうちにね、原価と人件費の僕の部分しかないんで、まあ、シンプルなビジネスですよね。タイは結構ね、なんだろう、ちょっと人のビジネスで明かしするのもあれなんですけど、なんかその IP 的なので言えば、日本からはアクセスできないけどみたいな、なんかでシンガポールの口座に振り込んでもらう仕組みを作ってる人がいたんですよ。日本だと違法だけど個人輸入が OK みたいな、今回のその麻薬ではないな、タイマーは絶対輸出しちゃダメ、輸入もダメ、マジで危ない、じゃなくて、あのなんだ、あ、そう、麻酔のやつね、皮膚に塗りますみたいな。実際そのアートメイクするときだって実際同じようなものを使ってるわけだから、機能で言えば 55% 痛みが減るのか 100% 減るのか、 100% のプレミアムはなんかあんま在庫ないっぽいから 55% ので試してみて、アートメイク落ちてくんでね、マジで、あのターンオーバーで変化を楽しめるっていう意味ではいいんですけどね、死に袋になってきたらもう一回入れ直しぐらいのスパンで僕入れてるんで、その効果は十分にある、マジで。自分の3次元の肉体をどう生かすかで、本当この世の中を渡り歩いていけるかっていうゲームができるから、それがね、会社行って帰ってたまにいつも昔からの友達会ってたと、それが世界じゃないですか。それはね、地球上丸くつながってるんだから、だから行きたいんであれば行けるようにどう行くかプランニングするみたいな。例えば僕だったらエンジェルホール行きたいみたいな、でも一人で行くよりはなんか彼女か気の置けない仲間かみたいな、あとはイビザ行くんでもそうだし、バルセロナもそうだし、バルセロナはね、一応日本語を学びたいスペイン人と、あのスペイン語を学びたい日本人が来る、あのコミュニティに見つけたんで、月水か水金か、そこをなんかまあコンスタント出てれば仲いい人増えたかなと思いつつ、やっぱなかなかね、海外にいる日本人ってお互いハーブというかすごい頑張ってると思うんで、日本が別に頑張ってないと思うけど、日本にいる人たちをよりなんか孤独というか、まあなんだろうな、日本にいるとき俺結構孤独感感じるもんね、頭おかしいと思ってるから自分で、うん、でもタイとか来ると結構それが普通なんだよねみたいな。だから一般人のサラリーマンの常識と、だから雇用されてる人の常識と起業家経営者の常識が違うというか、じゃなかったら LX の松田さんってあの YouTube やってないじゃん、すごいよね、 ALX まで作って上場企業まで作って YouTube もやるみたいな、どんだけ若いし、どんだけなんかムーブメントを起こそうとしてたって。だって浜崎あゆみさんとか鈴ね、アムラ現象を起こしたアブロナインエさんとか作ってるわけだから、やっぱ半端ないよね、そう、どうやって作ってるんだろうって気になるじゃん。気になるとその作ってる人が教えてくれるわけですよ、ネタバレというか。だからみんな錬金術はあるんでね、そういうのいいよねって思う、手堅い。あー気持ちいい、マジで史上最強。あー、ここか、もしくは服があったら整体かな、整体接骨の先生が鍼灸やってくれるから。あー腰がすげえ痛い時は先生がね、ここ腰あんまだった気がする、確か人によるかもしれない。あ、でも福岡のとこ顔のなんかその針もやってくれるんで、しかも結構安い、すごくコスパがいいみたいで、ヘッドマッサージと眼精疲労も全部やってもらって15,000円、だからその顔とかフルじゃなければ5,000円ぐらいでやってくれるんで、だから僕は東京から福岡行って思ったのは、同じお金使うんであれば福岡の方が全然満足できるサービスが返ってくるから、それがタイが超えてきたって感じだな。ちょっとタトゥーもね、そういうマッサージとかもね、全部まあタイが本場っちゃ本場じゃないですか。だからタトゥーの文化どっか入れた民族かは分かんないで、その歴史までは遡ってないんで、まあでもね、タトゥーもし自分が入れるとしたら、その歴史まで調べた上でリスペクトできるかできないかで入れるか入れないかみたいな、入れたメリットと入れないメリットを考えたりとかするし、まあ僕のキャッチメイフリーケみたいな、
ナイフが当たるぐらいの距離でやってくるんですよ。あとね、カメラ回してるとみんななんかもうその映りたい人は寄ってきてくれるし、嫌な人は避けてくるんで、防犯カメラ的な意味ではいいかもしれない。だってカメラで撮られてるの、ね、リアルタイムで出したの面白いし。今でもグラムしか使わないからな。おっと、来た、キュウリ。これはぁ、あ、そこの匂い最初何かなと思ったらキュウリだったんだよね。めちゃくちゃいい匂いで、はぁ、あ、そうだから美容サロンとか行く女性とかの気持ちがすごいわかる。あ、美意識高い、うん、それはよく言われる。元嫁にも言われたし、まなちゃん女子より女子だよね。はい、自分が商品なんでね、独立すると社長って自分の会社の営業マンなんで、最強の、まあ、仕組み作って自分が営業しないようにするんですけどね、まあ、スタッフ入れるなり、僕の場合はマーケティングを駆使して発信しまくるって感じなんで。仏教の作り方とかもそうっすよね。だって自分が信じて、あ、これやったらみんなすげえ幸せになる、バックヨーダから苦を抜いて楽を与えるんで、あ、じゃあその方法を見つけちゃったら自分だけで楽しんでるのもったいないな、みんなにも教えてあげようみたいな感じです、うん、そうそう、本当にただためにっていう意味で言えば、だって本来であれば僕一人で楽しんでればいいわけで、なんかね、これ見て、あ、面白そうで行ってみれば 体験できるわけですし、まあ、一緒に行きたいって言ったらね、それはそれで楽しいと思うし、同じ波動の人ってやっぱ引き寄せ合うんで、ぜひね、パタヤとかバンコクに来るきっかけにしていただけたらいいなと思うし、パワーストーンとか開運とか、そういうなんか、僕毎日こんなことしてるから、ほぼほぼ。マジで、でも自分が一番、自分が商品なんで自分をブラッシュアップし続けないと、やっぱね、30、35くらいから来るんだよね。うん、ああ。実際僕がネットビジネスやってた時の人もなんかパワーストーン売ってるしね、すげえいいパワーストーン。そういう人でもまあ原資もあれば毎月入ってくる仕組みもあるから全然やっていけちゃうみたいな。そことはちょっとまたラインナップ違う感じでうちも行こうかなと、まあ、そういうふうに軌道修正してくれる人も現れるんで、そう、術系のだったら結構日本でもいるみたいな。それこそ総元締めがストーンギャラリーさんっていうところがあるんで、そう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 、一応ね、社名というかグループ名はナインステートにすることにしました。僕はまあ九州の人にすごい救われてることが多いんで、やっぱり九州に恩返ししたいっていうのもあるし、福岡を拠点に考えればバンコクまで5時間半で1万8000か2万3000くらいで来れるんで、全然来れる距離だし、来ようと思えれば。東京であればね、成田からとかで全然7時間くらいかかったかかかんないかなみたいな感じなんで、まあ、ぜひね、ちょっと皆さんの海外移住の体験をきっかけにしていただけたらと思って動画を回してますので、ぜひとも参考にしてください。ああ。